けで、来たるライブに向けまして、僭越ながらこの私がちーちゃんにアスラン講座をさせていただきます。絶対必要だよ。曲とか振りとか分かってた方がライブも楽しめると思うし。よかった、せっかくの機会だし、ちーちゃんにとっても私にとってもいいライブになったらいいね。じゃ早速お勉強タイムに入っていこっか。まずはアスランというグループがなぜできたかというところから。え、だって深いとこまで知ってもらった方が面白いかなって。あ、じゃあ曲の解釈から話す。新曲の乙女なハニーマスタードなんだけど、これには諸説あるらしくて。